はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、久々にウォッカということでね、ウォッカの定番なのか、かなり人気のあるウォッカです。ズブロッカ、ズブロッカという、ずーっと書いてあるやつですね。で、このバッファローの絵が書いてあります。緑色のね、緑色でね。これがですね、中にですね、なんか棒切れのようなのが入ってます。なんか若干茶色く変色してるんですところもあるんですが、これがね、なんかあの枝らしいです。枝か木の草か、草のなんかあれかって。アルコール度数が 40% で、これが 500ml ですね。ちょっと量量少ないんですが、こちら原産国がポーランド。瓶内にズブロッカ草、草ですね、が詰められています。この断片が瓶内に見られることがありますが、人体には影響ありません。なるほどね。ズブロッカ草という草らしいです。なるほど。これがだいたい1000円ぐらいでね、だいぶ昔に半年以上前に買った記憶があるんですけどね。では早速これをストレートでいただきたいと思います。おお、なんだこれ。なんかこのボトルが、なんかボトルの開け口がなんかすごいスムージーに開くな、これ。ちょっと若干淡い緑色してる液体ですけどね。はい。こちらですね、前回のスコッチの、バレンタインファイネストを飲んだ時に言った同僚が、ものすごく今まで飲んできた酒の中で3本の指に入るほどうまいと評判です。その人はね。まああんま期待しませんけど。それでは、いただきます。乾杯。香りがね、なんか甘めですね。なんかちょっとだけ変な香りがしますね。一応噂によると桜餅の、桜餅の葉っぱかな、桜餅の味というか桜餅の葉っぱっぽいですね。そんな香りがする気がする。ああ、桜餅の葉っぱだな、これな。ズブロッカ、のウィキペディア。ポーランドの世界遺産、ビアウォービエジャの森で採れる、バイソングラスを漬け込んだウォッカ。桜餅かヨモギ餅に似ていると形容される柔らかな香りと、まろやかな飲み口が特徴。ポーランド語の本来の読みに近い発音はジュブルカ、ジュブルフカ。ズブロッカという読み方は本来の発音を壊しており、正しくはないが、英語圏に、広まり、日本に伝わったと。独特ですね、これもね、若干。ウォッカが、広く定着した14世紀頃には、すでに様々な穀物がウォッカ作りに使用されていた。当時ポーランドでウォッカ、より正しくはポーランド語で、バトゥカは消毒アルコール液の名称で、飲用アルコール液は、ゴウシャカ、いや、ゴジャウカ、かっこ焼けるように熱いお酒と呼ばれていた。現代と異なり、この当時の五社
ゴジャウカは水やリンゴなどの果汁で薄めて飲むのが普通です。とりあえず飲むのは健康的にも道徳的にも良くないこととされていた。なるほどね。中世当時は、蒸留技術が十分ではなく残留物が多く残っていたため強い腐生の香りが残っていた。人によってはそれを好ましくないとした。製造者は工夫してこの癖のある風味を隠すためにハーブや果物の抽出液を添加し、いわゆるフレーバーウォッカが作られた。バイソングラスのエッセンスも同じように使われた。その昔ポーランド王室は狩りなどのために頻繁に、ビアボビージェヤの、森を訪れており、当時森の近郊で親しまれていたズブロッカを大層好んで飲んでいた。そして17世紀当初まで、首都であったクラクフに持ち帰ったことで周囲の人々、後にはポーランド全体に広まっていた。ビアウォービエジャの森、ズブロッカの象徴であるバイソングラスが自生する森、つまりバイソングラスっていう、これは草なんでしょうね、この中に入ってる。ポーランド北東、ベラルーシとの国境に位置しており、ヨーロッパで唯一太古の自然を残していると言われている。1979年世界遺産登録に登録されたと。バイソン、ズブロッカのラベルに書いてあるヨーロッパバイソン、この動物ですね、ポーランドジュブレは絶滅危惧種に指定されており、現在この森ではおおよそ400頭のバイソンが生息し、バイソングラス、ポーランドでジュブルフカといい、バイソングラスは生牛ジュブルが好んで食べ、ビアウォービエジャの森にしか自生しないとされる貴重なイネ科の植物。なるほど。ウォッカのズブロッカの特徴である淡いオリーブ色、柔らかな香りはこのジュブルフカ草に由来している。また世界遺産の森には車の進入が禁止されているため、現在でも手で丁寧に刈り取られている。なんかすごい名称が読みづらいこと、この上ないですね。ズブロッカを使用したカクテルに、ズブロッカとアップルジュースを加えた、シャルロッカ、あとズブロッカにグレープフルーツジュースとトニックウォーターを加えたズブモーニ、あとズブロッカにクランベリージュースとトニックウォーターを加えたピンクバイソンというのがあるらしい。そしてちなみに言うと、ズブロッカと、かなり関わり合いが多いですね。この緑色の、これ何かというと、これアップルタイザーというね、そのねはですね、なんと果汁 100% のアップル果汁、リンゴ果汁 100% のスパークリングジュースです。プレミアムスパークリングアップルジュースと書いてあります。アップルタイザー、なんかアップルサイダーみたいな感じですね。砂糖、保存料、不使用、濃縮還元と書いてありますね。こちらですね、このズブロッカと一緒にね、まあ、俺買ったっていうか買ってないんですけど、一緒に2本ぐらいで、同梱されて売られているというのもありました。うん。これがですね、まあ、リンゴジュースの炭酸バージョンみたいな感じでしょうか。うん、基本的にこれで割って飲むのが有名っぽいです。
で、シャルロッカでググります。なるほどね。まあ、シャルロッカっていうのはその、カクテル。これはね、アップルジュースというか、これアップルジュース、厳密にアップルジュースの炭酸プラスですから、まあアップルジュースではないですね。アップルタイザーでググります。アップルタイザーでググりますと、ですね、まあ歴史とかいろいろ書いてあるんですが、ここら辺はもうめんどくさいから読まない。で、アップルタイザーの他にもですね、グレープタイザーレッド、これはグレープジュースの、100% グレープジュースの炭酸バージョンみたいな。で、あと洋梨果汁 100% の、ペアタイザーというのもあるみたいです。で、俺が知りたいのはそれじゃないんだよ。これでカクテルが作れるはずなんだけど、これのカクテルをこの後作りたいんですけどね。うん。まあ、アップルタイザーのウィキペディアがありましたんで。ちょっと見てみますが、大したこと書いてねえな。名前の由来、アップルタイザーの名前の由来はリンゴ、アップルとアッペティザー（括弧食前酒、食欲を増進させるもの）という2つの単語を合わせた造語である。稀にリンゴ果汁 100% の炭酸飲料の総称として呼ばれていることがあるが、これは誤りで、アップルタイザーは SAB ミラー社の商標登録である。なるほど。うん。なんかあらへんの、これ。アップルタイザーカクテルでググります。なんかないの。これね、ちっちゃいです。容量がね、275ml ですね。少ないです。なので、まあ、なのでつっても、まあ、カクテルにはちょうどいいサイズかもしれないですけどね。あ、あった。さっぱりカクテル、スパークリングシャルロッカレシピ。ああ、なるほどね。シャルロッカのスパークリングだから、ってことか。ズブロッカ 40ml にアップルタイザーを 60ml。作り方、グラスに氷を入れる、ズブロッカを入れる、よく冷えたアップルタイザーを注ぐ、バースプーンで軽く混ぜる。OK。だそうです。ね。と書いてあるので、まあこれをね、今度作ってみたいと思いますが。でも確かに珍しいですよね。あ、だって 100% ジュースの炭酸バージョンですからね。かなりレアなんじゃないか。ね。100% のところに直接炭酸を、結局二酸化炭素を注入したってことだろ？なかなかすごい。ですが。ね。ね、ということで。
ャリックのバーにようこそ。ダビッドはお調子者なんだけど、珍しく良いことを言ってくれたね。あいつも少し成長したんだろう。さっきからちょっとずつ飲んでるんですけど、うん、確かにね、なんかほのかに甘さがあって、最初ちょっと感じてた、その、若干の癖というか、香りというか、あまり、その、見慣れない香りというかね。が、なかなか、うん。うん。ああ、なかなかいいなという感じになってきましたね。うん。やっぱりなんか桜餅、濃い、桜餅の葉っぱの香りのあれのような気がする。うん。なのか桜餅の餅の香りの、なのかわかんないですけど、そこら辺の、香りが非常に、ぶわっと、広がって、何か、甘いです。うん。なるほど。これはなかなか、うん。まあ、そもそも、お酒の中に草が入ってるっていうのはなかなかないですね。うん。俺が知る限りこれしか、ね、飲んだことはないです。うん。で、その同僚の話なんですけど、もうズブロッカーは、一晩で一瓶開けれるっていうぐらい好きらしいです。へえと。まあ、俺はそこまででもないけど、まあ、うまいはうまいですね。うん。なるほどなと。いった感じでしょうか。それでは、まあ、これ四つ星だな。うん。今度はアップルタイザーを使ってね。カクテル。スパークリング、なんたらかんたらを作ってみたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。